そのくらいの位置に津波が観測された位置と福島第一原発位置しております。新地町の沖合で3メートルの津波というものが観測されました。まだもう沿岸部に達していることも予想されますが、その原発の場所に津波が来るということになると、どういった危険性が考えられますか？そうですね、先ほどもちょっと申し上げたんですけれども、はい、この海からですね、水を取ってそれを貯めて原子炉に入れてましたんで、はい、その水が取れなくなる可能性があります。